2頭のライオンが仲良く歩いていると、何かに気を取られた1頭のライオンが大丈夫？助けてー。もう1頭のライオンも慌てて駆け寄りますが、どうすることもできず、ただ見守ることしかできません。っていうか、ライオンって犬かき上手なんですね。かわいい。なんとか無事に陸にたどり着きました。少し間抜けなドジっ子ライオンでした。